皆さんおはようございます。ペンジ満載です。よかったらチャンネル登録をお願いいたします。今日はリクエストの文字こ、しですね。リクエストありがとうございます。それでは説明をしていきます。まず今日の字のポイントとしてはサイズ感の目安をつけておくと書きやすいかなと思います。まず縦ラインですね。ここのふっくらのところがだいたい3分の1で、ここのふっくらが3分の2ですね。あとこの横線がだいたい字全体の半分ぐらいにきますね。始まりと終わりで高さは多少違いますが、あとこの左右間のどのあたりに中心を持ってこればいいかというところもチェックしておいてくださいね。いいですかね。ここのツンとしたところは少し中心から左になります。いいですかね。それではふっくら右上がりですかね。中心からどれぐらいずれるかで、ふっくらと降りていきます。で、中心を少し超えて、で、ここしっかりふっくらさせてくださいね。特にここが一番ふっくらしますね。で、フックして、ここもふっくらと跳ねてください。いいですかね。曲線的に跳ねて次に向かって、で、ここからふっくら右上がりで最後長い線ですね。はい、この跳ねるところがなんとなくいい加減に跳ねてる人が多いので、やっぱり次に向かって跳ねることをするとここは美しくなりますね。はい、それでは書いてみます。ふっくらで、ここで3分の1ぐらいですね。しっかりふっくら、ここもふっくらと跳ねる、で、ふっくら右上がりですね。で、この最後の横線の位置いいでしょうか。ここのふっくらに対してだいぶ上の方ですね。これ真ん中辺にやるとちょっと可愛らしくなっちゃいます。ふっくら右上がり、ふっくらのの字、ふっくら次に向かってフックして跳ねる、で、ふっくら右上がり。はい、こんな感じですね。真似して書いてみてください。チャンネル登録お願いします。リクエストありましたらお願いします。それでは素敵な一日をお過ごしください。さようなら、さようなら、さようなら。